それも全くのあれだよな、天然さだよな。最高囲まれたらっけもな。点入った直後。しかも時間ももうな、終盤だもんね。あと5分ぐらい。くずひも結び出してる。相手選手点入ったやつだったら、なんか画面変だなって。え、というか、イタロさん思ったんすけど、うん、その白のスティック持ってました？うん、なんか、俺、ブレードに変わってると思って、スティック。どれえ、そのファットファイトのやつ。これ、うん、そうそうそう、これメルカリで買ってる。ただ靴ひも。あ、そうなんすか。え、なんか、こっちのイメージ強くて、俺、なんか、この間動画見て、今までなんか、イエローだったのに、俺、ブラックなってると思って。これは結構しばらく前に買ったんだ。あ、そうなんだけど。いや、見てるよ。いや、俺最近、お風呂ハマってるよ。お風呂の時何見なくなるの？日本代表の動画か、ブリッツの動画とか。やべ、その天秤がすごい。何ジャパンでしたっけ？いや、本当面白い。最近、東京ジャパン。最近、東京フラワーボールとか、クラブとかの動画があったみたいな。で、火曜日はブリッツの日だから。そう。それは水曜日とか木曜日に見るっていうのが日課だから。だから俺ツイッターもチェックしてるよ。あんな楽しみけど。ツイッターなんてパスワードはそれ開いてるんですよ。そうだね。まずい。最近見ないなと思った。そもそもインスタをよ、あれすげえあれ重いじゃん、Wi-Fi ネイルとか。俺のよ、UQモバイル開かねえんだよ。家以外で見ねえしよ。インスタのさ、友達の投稿なんかまず見ないもんね。ストーリー連打して有名人のやつだけ通知取ってる人だけ来て投稿ほぼ見ない。でもストーリーなんであんなガザガザ。あ、そうなの。iPhone ストーリーだから。あ、セクションいけない。せーの、
チャンネル登録、高評価、よろしくお願いします。